こんにちは、ビーレジェンド。実はこちらですね。けどココナッツでなかった WPC ラインからココナッツミルクのねフレーバーが登場となります。こちらのねレビューをやっていきたいと思います。WPI のね、LINE ではココナッツミルクのね、フレーバー展開があったんですけれども、今回ね、WPC の LINE から満を持してこちらのね、ココナッツミルク風味が登場となります。一体どんなフレーバーになってるのでしょうか？早速レビューをしていきたいと思います。で、こちらのね、ここだけのココナッツミルク風味の限定フレーバーなんですけれども、ビールジェンドのね、公式 LINE、お友達登録していただいた方がね、購入できる限定商品となります。ですのでね、お友達登録がねまだのお客様はぜひこちらのね概要欄に貼ってある URL からねぜひ友達登録してください。発売時間になりましたら LINE の方からね通知がいきます。こちらの URL からお買い求めください。ビーレジェンドのね公式ホームページの方から購入していただくとこちらのねスプーンが付属されてきます。こちらで早速ねすり切って一杯入れていきたいと思います。ちょっとまろやかな、ね、ココナッツの香りがしますね。パウダーの、ね、感じはこのような色になってます。パウダーもサラサラしてますね、でやっぱりココナッツの、ね、すごく甘い香りが、ね、感じることができます。美味しそうですね。それではこちらの、ね、大スプーンですね、これに吸い切って1杯入れていきたいと思います。でこちらの、ね、シェーカーの方にお水の方で、ね、150から300ml っていう形で、リベンの方には書いてあるんですけれども、自分はね、これ 200ml で飲むのが好きなんで、今日も 200ml 入れてきました。水の量はね、好みでね、調整してあげてください。濃いのが好きな方はね、水を減らして、ちょっとね、薄く飲みたい方は水の量を増やしてあげるといいと思います。それでは早速すり切ります。すり切って、一杯。で、こちらの方しっかり蓋して、シェイクしていきます。はい、シェイク完了しましたね。綺麗に溶けましたね。泡立ちも寝玉もね、ほとんどできてません。しっかり溶けました。あ、水にね、溶かすと、よりココナッツミルクのね、香りが際立ちますね。本当にあの、濃厚なね、ココナッツの感じのね、匂いがしっかりしてます。美味しそうですね。それでは早速いただきたいと思います。いただきます。美味しい。ココナッツの感じもね、しっかり再現できてますね。非常に美味しいですね。うまっ。普通に美味しいですね、やっぱり。どんなものにね、こう近いのかって言われると、もう本当にココナッツミルクとしか言いようがないです。プロテインだとね、言われなければ、本当わからないと思います。まんまココナッツミルクかなっていうような感想が正直なところです。まあ、それぐらいね、ホエーパウダーとね、このココナッツミルクと相性がいいんでしょうね。フレーバーのね、テイストで言うとやっぱり甘い系のね、フレーバーになると思います。減量中とかね、ダイエットしてる方とかって、やっぱり甘いものがね、食べれなくなりますんで、甘い系のね、フレーバー、そういったね、減量中にも甘いものを欲しいっていう欲をねしっかり満たしてくれると思いますんでね、そういった活用の仕方もいいと思います。ココナッツミルク風味の栄養成分表示ね、1食あたりエネルギー 111.9kcal、 タンパク質 21g、 脂質が 1.4g、 炭水化物が 3.9g、 食塩相当量 0.1g、 ビタミン C が 39.7mg、 ビタミン B6 が 1.8mg となります。冒頭の方でもねちょっとお伝えしたんですけれども、ビールジェンド公式 LINE お友達登録のお客様のみ購入していただける商品となっております。まだねお友達登録されてない方はぜひこちら動画のね概要欄の URL からお友達登録していただいて、ちょっとね発売時間になりましたらね LINE の方から通知が届くと思います。ぜひそちらのね URL からお買い求めください。まさにここだけのココナッツミルク風味、ぜひこの機会にお試しください。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。さよなら。